ち側見えた。なんか可愛らしい。
噴火したのどこかな、向こうかな、向こうかな。昔からあったよね、これね。昔。最近じゃなくて前に登った時からあった。休憩してる間に私の分かる場所。はい、はい。何分ぐらいかかりました？何分ぐらいかかる？活動長。動画なんですよ。これからピストンしてスイッチを取ってきます。じゃあ交代しましょうか。はい、こっち向いて。あ、いえ。
あれ女人堂かな。でここしかないもん。この辺はあれよな。はい、おーい。やったー。はい、ご身長。はい、ここのために往復したもんね。そうそうそう、それが何よりの。うん。もうややってね。自衛隊とかあんなの使ってるのかな。弾丸通さないってすごいね。うん。自動車とかでもそういう自動車とか天皇陛下とかに無事帰れました。もう。はい、無事帰ってきました。え？そう大変やで。ただいま戻ってまいりました。無事生還。
したもんね。